はい、皆さんこんにちは。この間ですね、復活させましたパイオニアの SA7400 ですけども、使ってるうちにですね、だんだんこの、フォノの入力のラインからですね、だいぶノイズが入るようになってしまいました。で、時々ワットメーターを振り切って、スピーカーを壊してしまうんじゃないかというような、雑音ですね。なんかボーというノイズが乗るようになってしまいました。で、そこでですね、今回はですね、そこのフォノのラインのノイズをですね、除去していきたいと思います。多分予測されるのは、このフォノのラインから入ってくるものをですね、ここの多分フォノイコライザーの部分でしょうか。多分ここの回路のどこかで、コンデンサー、もしくはトランジスタ周りがどこかおかしいところがあって、多分ノイズになってるんじゃないかなというふうに思われます。というんで、今回は、これらコンデンサートランジスタ、これをですね、一旦外しまして、それぞれ一つずつですね、こういった、Amazon で入手しました、チェッカーですね、これを使って一つずつチェックしていきたいと思います。例えばですね、こういうトランジスタありますけども、これをこうはめまして、で、こういった形ですね。この黄色いボタンを押しますとチェックしてくれます。そうですね、こんな感じでですね、チェックしてくれます。言うんでですね、これを、繰り返しですね、一つずつチェックしていって、ノイズをですね、こんな感じですね、除去させていきたいと思います。フォノイコライザーの部分調査しました。その結果、この2つのトランジスタがありますけども、やはり、R チャンネルのノイズが発生している方の、増幅率、結局 HFE の値がちょっと数字が非常に大きくなっていると、なんかずれた状態になっているということが分かりました。ということで、この 2SE の726いうトランジスタがちょっとおかしくなってるだろうと。それから、外観的にももうかなり、足の部分が汚れていて傷んでるので、この2つのトランジスタを、交換することにします。で、同じ部品が、手に入ってらないので、代替えでですね、東芝のトランジスタ、こちらの 2SC の2240と 2SA の970、こちらに、両チャンネルとも、交換するということをやりたいと思います。こういった外観的にはこういうトランジスタですね。で、交換をして、ノイズが
消えるかどうか、これをやりたいと思います。で、交換する際の注意する点は、このピンの配列ですね。これが今度変わるので、並びが変わるので、この基板に、搭載する際、これに注意して、基板に取り付けていきたいと思います。でちょっと交換が済みました。こちらはもともと 2SA の726が付いてたトランジスタ、これを、2SA の970から、こちらが 2SC の1919を 2SC の2240に変えました。これが、もう一つ、こちらが、ね、もう反対側のチャンネルですね。全部で4つ、交換してます。では、これにこの状態でですね、電源を入れて、ノイズが消えたかどうか、これを確認したいと思います。はい、それでは電源入れる準備できました。で、やはりちょっとスピーカー壊しちゃいけないので、ヘッドホンから、まあ炎に切り替えて、ボリューム上げてって、まあ、このヘッドホンから雑音が出るかどうか、ノイズですね、出るかどうか、ちょっと確認することにします。ちょっとスピーカー壊したくないので、これでやります。はい、じゃあちょっと電源入れます。はい、入りました。で、炎のラインに切り替えます。それでは、以前はもう、これでボリュームを上げていくと、こちら側の R チャンネルの方がもうボーという雑音が、まあノイズですね、あまり激しく出てました。ちょっとボリュームを、上げていきたいと思います。少しずつ上げていきます。消えましたね。ちょっと怖いですね。消えてる。まあ多少はザーという、サーという音が出てるみたいですけど、一応消えてはいるようです。ですね。かなりもう風呂で上げてる状態。全然問題ないですね。ノイズ消えましたね。はい。でちょっとフォノのラインにですね、ちょっと音を入れてみたいと思います。はい、準備した。で、フォノ入力のところですね。これをケーブルつなぎまして。これを、まあ、パソコンのですね、ヘッドホンの出力端子、こちらの方につないでおります。で、実際音がきちっと出るか、これをですね、今から電源を入れて確認したいと思います。ヘッドホンの方から音を出します。じゃあ電源入れます。はい、で、炎出力ですね。じゃあボリューム上げていきます。あ、触れましたね。はい、問題ないですね。ノイズも、変なノイズもありませんし、一応これでまあ、どうもやはりノイズは
トランジスタの劣化が原因だったということが分かりました。まあちょっと自分プレイヤー持ってないんですけど、どっかでプレイヤーを入手して、まあレコードを聞きたいと思います。はい、今回ここまでです。ありがとうございました。